乗り越えネットテレビをご覧の皆さん、こんにちは。乗り越えネットの共同代表の一人の田中博と申します。今日は戦後70年乗り越えネットテレビスペシャル第3回外国人は外国人かという題でお話をしたいと思います。どうぞよろしくお願いします。以前にもお話しましたけれども、私は大学を出て、最初に就いた仕事が、アジアから日本に留学をしている学生たちの、宿舎を持つと同時に、いろんな世話というのか、そういう仕事をしたわけです。で、その仕事の中で、ぶつかった非常に印象に残っている一つの事件から話を始めたいと思いますが、1966年ですから、私が仕事に入って、3年目か4年目というところですね。当時東京農工大学の確か岡本さんという先生が、私のいたアジア文化会館に突然訪ねてこられて、いや自分の預かってるシンガポールの留学生で肝臓を患って、国立第一病院へ入院してんだけども、医療費をみんなでカンパをしてきたんだけど、なかなか大変なので、なんか人に聞いたらこのアジア文化会館に行けばなんか力になってくれるんじゃないかって言われてきましたって。でアジア文化会館も民間の財団ですから、特別にお金があるわけじゃないし、それでふと私はものは試しだと思って、彼が入院してるのは国立第一なので、新宿区なので新宿区の区役所に、彼の寮も柏木にあった国際学友会というところの学生だったりしたので訪ねて行って、福祉事務所の人に、実はこうで非常に困ってんだけど何かいい方法ないだろうかつって、で親は貿易の仕事をシンガポールやってんだけど、最近インドネシアとの関係が悪くなって、ほとんど貿易の仕事が途絶えて、仕送りも十分にできないっていう、手紙なんかが来て困ってるんだって。そしたらそれじゃ緊急適用ということで生活保護をで、なんとかクリアしましょうと。それで私は、シンガポールの親から本人のところに来た、貿易の仕事がうまくいかなくて仕送りが十分できないっていうようなことを書いた手紙を、確か僕が翻訳をして副事務所の人に渡して、それで事なきを得て、それで今でも覚えてますけれど、そこから全額国費で出るんですね。で当時は実は留学生は外国人なもんですから国民健康保険に入れないんですよ。そうすると全額自己負担。それで農工大の先生たちや生徒でお金を集めてて、国立第一病院だからそんな高くはないと思うんですけどね。ただ保険が使えないんで困ってて、ただ生活保護が適用になるともう全額出ますから、それで今覚えてますけれども、ちり紙代っていうのは確かに福祉事務所言われたように月に900円現金が出るんですね。でうまくいったなと思ってこう喜んでたんですけれども、そこしてるうちにちょうどビザの延長の手続き本人してて、でから入院してるわけで、そこへ延長が不許可というハガキが来たんですね。それで何だろうと思って私のハガキを持って品川の東京入管へ飛び込んで、これどういうことなんだっつって、本人あったら病気で今入院してんだよっつって言ったら、いや、この人は入管令に言う公共負担者になったからって、簡単には生活を受けた人は公共負担者って言うんですね。でそういうものは日本での在留を認めないっていうことになるので不許可にしたと。でもうすでにビザ切れてますから、あとは退去強制、日本から追放する手続きをしていたことになるけれども、今はちょっと病気で、医者の許可がないと国外へ送還して、しばらくはドクターストップで様子を見ましょうと。それで病床に入国警備官っていうのが取り調べに来るんですね。で彼らはほとんど警察官と同じような服装をしてるんですよ。
それでまあ特別なことはないんで、通り一遍のことを病床で聞くわけですけれども、で手続きが進んで、でようやくまあ、医者が飛行機乗ってもいいだろうという形で回復したところで、まあ、待機強制が具体的には執行されるというのか。であれもね、変な仕組みなんですけども、自分で勝手に帰れないんですね。で、入管に行って自費出国許可ってもらうんですよ。自分のお金で帰ることを許可してください。でその手続きに入管に行かないかんで、私も連れて一緒に行って、それで取り調べを受ける間、僕はまあ廊下で待ってて、小1時間経ったかな、出てきて「田中さん、今私どういう目にあったと思います？どうしたんだ？」っつったら「いやもうね、10指の指紋取られてね、で口を開けてなんか歯が欠けてるとか、なんかそういうのも全部取られたんだ」って言い訳さ、弱々しゃでね。で私もね、ちょっと元を正せば、私がその福祉事務所に行ったってところがきっかけですから、でちょっといくらなんでもひどいからね、ちょっと僕は早急に相談するから、明日の飛行機乗るのちょっと待たないかっつって、もちろん飛行機の全部予約取らないと手続きできないんですけどね。そしたら彼が「いやまあ、田中さんの行為はありがたいけど、私は1時間も早くこの国を去りたい」と。でもうしょうがないですよ、私は。で次の日、羽田でね、もう土砂降りで今で覚えてますけど、羽田で見送って、で帰りしなに、私が乗った飛行機が飛び立ったということを確認してから、この封筒に法務省の住所を書いて投函してくれと、中は読んでもらっていいという手紙を最後の別れで渡されて、でそれを見ると、私はまあ不幸にして日本で病気になって、農工大の先生や生徒に助けてもらい、最後は日本の政府のお世話になって、病気の治療をすることができたと。しかし、その日本の政府のから援助をもらったということのゆえに、罪人として日本を追放されるということについては、生涯忘れることできないので、必要な場合にはその事実を公表する権利を留保したいって書いてあって、僕は非常に印象に残って、でまあ言われる通り、法務省の住所を書いて投函したんですけどね。でまあいろんなことは他にもあるんですけども、この国は一体その外国人っていうのをどういうように扱って、どういうように見てんだろうと。で生活を受けるのにちゃんと役所行って手続きして、この人は必要だと思ってやったら、今度は別の役所の法務省が出てきて、そうけしからんからっていう。本当に、でまあ私も相当頭に来たから、あと、法務省と厚生省にそれぞれ文句言ったんですね。で厚生省の方ではそれに該当するっていうのを言って認めて、別に国の金庫に手突っ込んで金奪ったわけじゃないんで、でそのことを理由に法務省の方が強いってどういうことなんだっつって、とかまあこれは例によって縦割り行政ですから、それぞれ我関せずということで、まあほとんど用はなさなかったというのか、まあ言ってみるだけですね。でそうこうしてるうちに、そんなに時間が経たなかったことだと思うんですが、これはベトナムの留学生ですね。彼がまあ仕事柄入国管理事務所にはしょっちゅう行くことがあるんで、で行ってる時に品川の東口、今もうね新幹線が止まってすごい変わって、昔の東口って本当に寂れたあれで、長いね、時々地下水がポタポタたるようなね、トンネルをずっと抜けて東口出るんだ。でその先に途上があったりしてね、そこからまあテクテク歩いて、洗濯の泡が浮かんでるような川を渡って、その、確かね、品川の駅のその長いトンネルを歩いてた時、「田中さん、ちょっと伺いますが、日本人はシャイだから、字で書くときはね、外の国の人というように書くけども、内心では国に害になる人と思ってんじゃないかと言われてね、へっと思ったんですけども、でまあ留学生の仕事してるから、してたから、いわゆる外国人登録証って何度も見てますから、もちろんそれ持ってなくて警察に捕まったのもらい下げにも行ったりしてますから、
で考えてみると外国人登録者っていうのは今はですねこのカード式になってこういう横になってしかも今はもう指紋はここに出てこないんですが当時はあの縦型のちょうどこうパスポートのうんと小ぶりの形で、上に写真があって下に黒黒と指紋が押してあるっていうそういうあの外国人登録証で、でまあ指紋というのは他でもないあの犯罪と結びつけて考えられるわけですから考えてみたらまあ外国じゃ何するか分かんねえんだから政府があらかじめ指紋を登録しとこうと、じゃあまあ言うならばあの犯罪者呼び軍だというようにこの国では思ってんじゃないかと、まあそれにしてもあのうまいこと言うなと思いましたね。その外国の外というのをね、まあたまたま音が日本語では同じですから、でやっぱりあのアジア文化会館の仕事で歴史とどう向き合うのかっていうのがまあ一つのテーマで、それからあとは外国人がどういう立場に置かれてるかっていうこれをこうなんかつぶさに知ることになるという、まあ、これがもう一つの、まあ、課題というのかテーマだったなというようなことを、でそうこうしてるうちに入国管理法の改正問題といわゆる入管法改悪問題というのは1969年、そうですね、69で70年安保で1年だけ出なくて71、72、73と4回法案が国会に出されて、これいずれも外国人を厳しく規制するという、まあ、特に当時はベトナム戦争の問題でアメリカ人の反戦デモとかね、あるいはもちろん脱走兵を日本人の知人がまた助けるとかいろんなことがあって、まあ、ベトナム反戦との関係で、外国人をもっと規制を強化するというようなことも狙いで政治活動の禁止とかねそういうようなことを盛り込んで、で随分反対をして、まあ、留学生も一緒になって入管法案隊の共同声明を出したりしたの手伝いましたけども、そうこうしてるうちに法務省の役人の書いた本でもう今では忘れませんけども法的地位200の質問っていう池上勉っていう人が書いてね、当時入国管理局参事官だった。でそこに外国人は煮て食おうと焼いて食おうと自由というふうに書いてあるんですね。それでまあ留学生の言うその外国人は外国人かっていう言葉と重ね合わせると、この国は外国人とのどれほどそのまあ差別してるってなんか非常に軽く聞こえますけれども、本当にそのなんか構造的なものの根深さをしみじみ感じたということがその中での大きな仕事だと思いますね。それで一体その外国人の人権ってどうなってんだろうかというようなことをまあ勢い考えるようになるわけですけれども、まあ先ほど生活保護の問題の時にとりあえずは適用されたって言いましたけれども、その日本の憲法には25条でしたかね、あ、ここにいますね、全て国民は健康で文化的な最低限の生活を営む権利を有するとなってるんですね。で国民って誰っていう、もっと別に言えばこの国民というのはやっぱ外国人が外れるのかなっていう問題が浮かび上がってくるわけです。でこれちょっと先の話になりますけれども、例の中曽根さんがいつ頃なのかな、なんか世界平和研究所とかっていう研究所を作ってて、そのまあ中曽根さんが考えたのかスタッフが考えたのかよく知らないですけども、ちょうど2005年、まあ戦後60年ですね、その時に憲法改正試案というのを発表して、まあ世界平和研究所のホームページ見ると全部載ってますけどね、その中でこう右側は今の憲法改定ですが、中曽根さんの方はですね何人もって書いてあるんです。まあ条文のあれがちょっと動いてますけれども、まあ内容は同じことですね。だってこの主語だけ書いてるわけですよ、あとはもうそのままずっとなってるわけですから。それで実は中曽根さんのこの改正案というのは
今の憲法が何でもかんでも国民と書いてると、でこれにかなり問題があるということを気づいてらっしゃるんじゃないかと。僕も最近憲法改正の話いろいろ話題になるけども、こっちの方のことも少し議論したらいいと思うんですが、あんまり誰かこうやらないんですね。それでまあちょうど憲法の話になったからついでにあれすると、憲法30条というのが あれですね。で、国民は法律の定めるところより納税義務を負うと書いてあるんです。で、また国民はなんですね。あ、そうか、この国では納税の義務は国民にだけあって、外国人にはないのかなというようにいうことであれば、なんか理屈は合いそうな気がする。で、まあ、ついでに言うと、その例の中曽根さんのもわざわざここはね、難否ともっとこう書いてあるんです。で、とにかく、現行憲法の国民というところは全部書いてあるんです。難否ともとか、すべての人はとかね。まあ、興味のある人は、ホームページ全部調べてください。もう全部きれいに見事に。ということは、今の憲法がいかに問題かということが、まあ、出てきてるということで。それで、憲法が税金取るわけじゃないんで、税金を取る法律どうなってるかって、これはね、私、龍谷大学が最後の大学なんですけど、そこで多分終わり頃出したね、試験問題でね、〇〇はこの法律の定めるところにより、所得税を納めなければならない、で〇〇に適当な言葉を入れよって試験問題出したんです。そうするとね、半分以上はね、国民はって書くんです。とか、所得税法どうなってるか、居住者はと書いてあるんです。で、大蔵の役人、まあ、今財務省って言うんですか、頭がいいですね。税金を取る法律に絶対国民って言葉使わない。全部居住者、住んでるか住んでないか、国籍は問わないんですよ。ですから、まあ文字通り平等なんですね、税金取るときは。とか、取った税金を使うときにはあれもダメこれもダメみたいな。で、ちょっとこれをご覧いただきたいと思う。まあ、社会保障というのは、なんかえらい特別なことに思われるかもしれませんけども、社会保障っていうのは助け合うというのか、これいいかな、大丈夫、お互いに助け合う制度なんですね。なんか例えば、その健康保険っていうのを例にとれば、まあ、私はね、幸いあんまり医者にかかったことがないんですよ。だけども、しょっちゅう医者にかかる人も、あまり医者にかからない人も、例えば所得が同じであれば、同じ保険料を払わなきゃいけない。で、もしこの時に、俺ほとんど医者にかかんないのに、しょっちゅうかかってるやつと同じだけ保険料取らんのはたまらんっつって、金切り声上げたら、これ保険制度ってダメなんです。だから、医者にかからない人も、しょっちゅうかかってる人も、そこは全部目をつぶって、お互いに助け合うという。これが社会保障制度。で、まあ、保険料を払う分と、それから中には政府から手当としてね、例えば、まあ後で触れる児童手当、こういうのは一方的に政府から支給される。で、これはまたが元は税金なわけですね。で、問題は、このお互いに助け合う時の、助け合う相手として外国人をどう扱うかということがポイントになると思います。ですから、それは社会保障っていうと、なんかえらい片隅の話に思われるかもしれませんけど、お互いに助け合う制度として外国人がどう扱われているのかっていうのを知るために今作ったものなんですね。で、ちょっと細かい話になるか知りませんけれども、右から3つ目に被用者年金って分かりますかね、入りますね。で、被用者年金っていうのは勤め人が加入する年金で、まあ、老後年金で所得保障すると、こういうになってるんですね。ちょっと見てください。1941年、×と書いてます。実はこの表の×はですね、外国人は対象にしないと、要するに外国人は排除するということを意味するんです。で、これずっといくと、上に網がかかったところありますけど、これは実はそこに書いてあるの、占領下と書いてますね。戦後、まあ日本が連合国に占領された期間、まあ約7年ですけど、1945年から1952年、4月28日までですけども。で、占領軍はですね、いろいろ日本に、政策変更をしてもあります。で、日本が外国を支配した時は、政府の相手の政府存在を認めないんですね。例えば朝鮮を
統治するときには朝鮮総督っていうのが出かけていって全権を握るわけです。もう朝鮮の政府も何もない。とか日本が占領されたときは総理大臣がいなくなったこともないし国会がなくなったこともないんですね。ただし天皇の上にマッカーサーがいて、マッカーサーの言うことには逆らえないと、そういう、まあ、あの統治を受けた、まあ、これはあの間接統治って言うんですけど、で日本が、海外でやった、まあ、朝鮮も台湾もあるいは東南シンガポールもね、これは全部直接統治で、その国の政府一切認めない、直に日本の権力が政治を行うという。で日本の場合には間接統治ですが、その戦力の方からいろいろ指令が出るんですね。でその中の一つが実は、1945年の暮れに出されたもので、国籍による差別はまかりならんと、まあ、それはやめてほしいと。でしょうがないから政府はこの被用者年金、これはまあ、あの厚生年金法ですけれども、まあ、実はもう一つ繊維保険法ってのがあったんですね。まとめて被用者年金、1946年丸に変わってますね。これは外国人を平等に扱いと、したがって、まあ、国籍条項が削除されるんです。そしてちょうど隣に国民年金法ってあります。で国民年金ってのはご存知のように、勤め人でない自営業とか、あるいはまあお百姓さんだとかね、そういうその勤め人でない人も老後所得保障をしましょうと。でこれはあの国民皆年金って言われてますね。まあ、あの一定の格差はあるでしょうけれども、とにかく全ての人が、老後年金によって生活ができるようにしましょうというのを作ったんです。これ見てください、1959年と書いてますね。でちょうどあの上の網がかかったところがなくなって、占領がいなくなって、独立国になった日本、これ見てください、罰ですね。でまた元へ戻っちゃったんです。だからまあ占領軍がいるときには外国人を差別することは認められないから、あの変えたけれども、いなくなったらもう怖いもんないですから。そして、真ん中からちょっと左の方に行くと、児童扶養手当、これは母子家庭、今はあのあれですね、あの父子家庭も出るようになった。それから児童特別児童扶養手当、これはあの障害を持った子どもさんの、最後はまあ児童手当法で、これ最初はあの3人目から出るってしてたんですけども、今は子供が少ないので第1子から出ますけど、ただまあ所得制限が多分かぶってるはず。で児童手当三法というのが、まあいわゆるその福祉国家を目指して高度成長の中でどんどんできてくるんですけど、見てください、全部罰です、ね、そうするとさっき言ったように税金は平等に払って、そしてその税金をもって行われる社会福祉制度、これは国民年金もダメ、児童手当もダメ、とんでもないことですよね、考えてみたら。それでそのうちにですね、この実はあの表の下の方にもう一箇所網がかけてあります。で右上のメモリ見ていただくと、1979年国際人権規約、1982年難民条約と書いてあります。でここで大きく実はこれ変わるんです。で1975年にベトナム戦争終わります。ちょうど今から40年前ですけどね。ところが誰も予想しなかったかもしれないけど、大量の難民が流出して、まあ国際社会でもこのインドシナ難民をどう保護するかっていうのは大きな話題になるわけです。ところがその1975年に、これはまあ偶然でしょうけれども、いわゆる先進7カ国首脳会議サミット G7 が始まるわけです。でまあ日本は幸いなことにって言いましょうかね、アジアで唯一サミット参加国、そして難民の受け入れについてもあまりいい加減なことできないですね。でちょっとここに出してもらいましたけれども、実はフランスのルモンドがですね、78年のこの時に書いた論評の一つが、日本の難民の受け入れがなかなか進まないわけですよ。で受け入れの数とかさ、最初のうちはもうあれですからね、一時上陸許可だけ出すと、
密入国とは扱わない。それはパスポートもビザもないんですけどね。一時上陸は認めて、行き先が決まったら出て行ってください。でこれサミットで問題になって、あんたのとこみんなよその国押し付けるのって話になって、それで今でも覚えてますよ、あれ福田武雄、まあ、前にちょこっと1年ぐらいで辞めちゃった福田康夫の親父ですね、彼が総理大臣になった時に、大体まあ総理大臣になるとアメリカになんか人力に行くのかどうかしら行きますね。でその時福田武雄は、いや今後難民の定住を許可するという、定住ってまあ住み着い日本にずっと住んでいいと。でそういうことなんで言い出したかっていうと、このフランスのルモンドがですね、日本の難民政策がどうしてこれほど後進的でねダメなのか、それは制度的な伝統的な中国人や朝鮮に対する差別、このことにメスが入らない限り日本の難民政策に改善を期待することはできないと書いたんです。だからまあ悲しいかな、日本のジャーナリストこれ書けないんですね。だから僕はあの授業でも言ってきたんですよ、あのジャーナリストってのはね、夜打ち朝がけでね、特ダネ取るのが能じゃないと。で例えば公営住宅の募集要項を見てください。当時は応募資格1、日本国籍を有すること書いてあるわけです。で児童扶養手当見たら、日本に住所を有する日本国民、これが児童手当をもらえる人だ。だ法律とかなんか全部書いてあるわけですよ。夜打ち朝がけでなんかネタ漁る必要ないですね。でそれが日本が条約に加入していろんなことを変えなきゃいけない。それでそのさっきの表のところを見ていただくと分かりますけれども、国際人権規約とこう結んだところを見ていただくと、左の方に公営住宅とかありますね。そこがみんなあの丸に変わってます。それからさっき話題にした国民年金とか児童手当、これは難民条約に加入したところ全部丸に変わってます。でこれこの時僕はあの国会に参考人で呼ばれたから非常に印象に残ってるんですがね、あの国会からこう白拍子の資料を送ってくるんですよ、参考人とかね。で何て書いてあるかって、ね、難民の地位に関する条約の批准承認に伴う関係国内法の整備に関する法律は、うん、正直でしょ。難民条約を受け入れるときに国内を掃除しなきゃいけないので、そのための改正法案って書いてある。で文字通り難民がの受け入れのためにそれだ。で、あれは確か大平さんかな、大平さんが総理の時に東京サミットやるんです。でこの時大平さんが大体あの重要な外交イベントがあると難民施設がちょっとこう改善されるんですね。でその時に、難民定住促進センターというのがあのできます。神奈川県の大和と兵庫県の姫路にね。で無料で寝泊まりできて、それから日本語も無料で教えてくれて、で簡単な職業訓練も受けられると。で6ヶ月間そこでの、まあ、日本で生活するため の, あの準備期間を全部国費で運営されたんですね。ただそこから今度外出てどこに住むか、公営住宅、少しあの公営住宅が安いだろうと。ところ国籍上があって入居できないわけです。それからあの子供さんを連れてるね、あの、まあ、母子家庭もあるかもしれない。じゃあ児童扶養手当、それもダメ。要するに全部あの日本の社会保障ってのは日本人のことだけやってるという。でそれを契機に、そういうことがあったので難民を契機にあの大きく様変わりすることになったと。だからまあ僕はあの授業なんかでも言ってきたんですけどね、ここにあるようにこうね、公営住宅なんかこうやって変わる。でこれ変わるでしょ。でもう一つねこう面白いのはね、あのさっきもちょっと言いましたけれども、日本に住所を有する日本国民が社会保障の対象だと。これ何でもなく読むと あんまりあれしないけど、ちょっと考えてください。日本に住所を有する日本国民を対象にすると除かれる人2人、1つは海外にする日本国民、これは日本に住所ないからダメですね。もう一つは日本に住んでるけど外国人はダメって。で、これ両方とも除くってね、よく考えてみるとすごくあのひどい話なんですね。で、これ本当ね、まあ、生意気なこと言うけど、もしあの私がこの時国会にやってたらね、ご質問したらいいんですよ。児童扶養手当法で
どうして日本に住所を有する日本国民だけにしたのかと、海外に暮らしている母子家庭はどうするんですかというふうに聞き合いわけですよ、厚生大臣。ただ厚生大臣は他の答えようがないから、いやそれはね、向こうで税金も払ってるだろうから、向こうの社会保障がカバーしてくれるはずだから日本では外しましたと、こういう答えね。でその次、じゃあ日本に住んでる外国人はどうして外したんですか。いや彼ら偉大な祖国があるから、祖国の社会保障が面倒くる、でこう答えるしかないんですよ。で私ね、一度法律ができたプロセスを、ね、全部調べた。ちょっと私もしつこいとこあるからね。でまあキャリア組の官僚が法律を作って、で閣議決定して、でまあこれ自民党だからどうしようもないな、でまあ外国人ダメって言うんですよ。で国会へ出すと。で衆議院と参議院と2つあるわけです。で私の関心は非常に単純なんです。衆議院と参議院の法案審議の過程で、誰か、なんで外国人が除かれてるのっていう質問をした人はいないか。で、それに対して政府はどう答えたのか。で、全部調べましたよ。とかね、誰も質問しない。うん。だから安泰ですよ、厚生大臣は。ほいで、条約に加入した結果どうなったかっていうと、日本に住所を有する者になったわけですね。で日本に住所を有するものっていうのはイコール納税組者なんですよ。さっき言ったように納税組者、居住者でしょ。でこれが世界の常識なんです。でまあ大学でもよく言ってきたんだけどね、これしかしね、難民が来てくれたからよかったけども、もし来なかったらこの国の今どうなってるのということを強く感じましたね。それでまあこれ条約にいろいろ入ると、今度は国際条約の問題というのが、でこれもかなり重要な条約をちょっとこう引き出したんですが、いずれもちろん日本は加入してます。これ国連の重要な条約ってのは9つあるんですけど、まあこの一番大事なところだけで、この重要な条約ってどういう意味かっていうと、この条約に関して個人通報制度というのが全部セットになってます。どういうことかっていうと、例えばこの条約について、権利が侵害されていると思う人は国内手続きを全部終わって、というのは国内で裁判やって最高裁まで行って負けて、なおかつ納得できないときには国連に通報すると。でそれを国連が審査して、やっぱりおかしいから改めなさいということを政府に勧告すると。でその個人通報制度、これが全部ついてるんです、この法律、この4つの条約には。でもちろん4つの条約全部日本は批准してます。ところが、この個人通報制度、これみんな罰になってますね。個人通報はさせないんです。日本の国内から国連に訴え出ることは道を塞ぐと。ところが見てくださいよ、これちょっとこう黄色くしましたけどね。100カ国以上が国連通報を認めてるんですよ。それでその安倍さんは国連でね、常任安保理事国になりたいっつってメトル上げたけども、で僕はね、ちょっと生意気なこと言って、ちょっとそういうことを出した時にどっかの社説でね、まああなたはその常任安保理事国を狙いたいっていいけども、この現実を考えた方がいいんじゃないのと、これみっともないでしょうと、国連中心外交なんかいろんなことを言い争うこと言っといて、世界の100カ国以上が受け入れている個人通報制度を全くやってないと。で、まあこの一番上はね、これ実はこの個人通報制度できてまだ新しいの2013年だ。だからまあ加入しても19ですから。だからこれも全部ね、こんな国が。だからそういう意味で、やっぱり外国人の問題というのは、やっぱりこの国でかなり根の深い、まあ自国民中心主義というのかね。まあ古くは、GHQ に叱られて直し、で GHQ いなくなったら元の目阿弥で、今度は難民が来て帰ると、自分の力でなんか平等に扱うとできないのかなって。まあ最後に日本人の名誉のために言うと、実は介護保険法っていうのがちょっと入ってると思うんですけどね、そうですね、国民年金の隣の、これは実はね、鼻からね丸になってるんです。だからようやく学習効果ができて、介護保険の時から内外人平等で制度がスタートしたと。で、まあ、ついでに言うと、その後障害者に対する特別給付金支給をまた罰が出るというね、
まあ、そういうことで日本における外国人の処遇問題というのは、私もまあ仕事を通じてずっと考えてきて、まあ、今これにね、こうヘイトスピーチがまあ加わってきてるというのか、これが積み重なってきてるというように考えるべきじゃないかなと、まあ、そんなことで、今日の、外国人は外国人かという題の話を終わりたいと思います。どうもありがとうございました。時代を楽しみましょう。こんなに価値観が違うんだっていうことを楽しんで笑いましょう。日本と韓国仲良くしよう。 Thank you. ありがとうございます。感謝ありがとう。ありがとう。8月の22日、23日、若者が世界を変えます。せーの、小池。30分で100人いきます。よろしくお願いします。行きましょう。暑いです。頑張ります。じゃあもう次、もうバンバン行ってきます。バンバン行きましょう。おっ、OK? うん。外国の方とかも言葉が通じなくてもこう取れたのが嬉しかったですね。また頑張ります。やりがいは感じますよね。意外と乗ってくださるんで将来の希望が持った気がします。次は女性組いきます。頑張ります。次こそ50。皆さんこんにちは。こんにちは。これから毎週日曜日16時から18時で小池キャンペーンライブをもらいます。時間の許す方がいたらぜひ来てください。よろしくお願いします。待ってます。